こんにちは、サードラです。今回はモンスターハンターナウにおいて Amazon プライムを契約している方向けのアイテム配布が来ていますので、そちらについてご紹介をさせていただこうかなと思います。早速本題に入っていくんですが、今回の内容が現状まだちょっと日本語版では告知が出ていなくて、英語版ですねのモンスターハンターナウのツイッターでのみ告知が来ています。で、内容をちょっと翻訳していくんですが、こちらですね、 Amazon プライム会員のハンターはモンスターハンターナウでボーナスアイテムのバンドルを請求できます。最初のバンドルは現在入手可能ですっていうことで、まあ、ここにね書いてある通り、回復薬1個とお散歩玉の賞ですねをもらうことができますよっていうのが告知されています。で、まあ、実際にちょっと見ていくんですが、ツイッターに添付されているリンクを開くと、まあ、こういった感じでプライムゲーミングの画面に入ります。で、ここで Amazon プライム会員の方はここのサインインで自分が使っている Amazon アカウントを入れていただくとログインができまして、一応このプライムゲーミングっていうのがプライム会員の特典の一つになっているので、 Amazon プライムの会員になっていればこっちのゲーミング自体は無料で使うことができます。 Amazon プライム自体は無料期間が過ぎたら月額がかかるので、そこは注意していただきたいんですが、一応これでログインしていただくと、こんな感じでお散歩玉の賞と回復薬ですね、これを獲得ってボタンが押せるので、これを押していただいて、あとはこちらのゲーム内コンテンツを入手するですね。で、押していただくと、プロモーションコードを入手することができます。で、そのプロモーションコードを、こちらのウェブストアですね、開いていただいて、ここのウェブストアをクリックですね。で、すると、プロモーションコードの利用ってあるので、ここから自分のモンスターハンターナウに紐付けているアカウントでプロモーションコードを入れていただければアイテムをもらうことができます。で、これを入力したらモンハンナウを再起動していただくと、こんな感じでお散歩玉賞と回復薬をもらうことができますので、 Amazon プライム会員になっている方はぜひ無料で受け取れるのでやってみていただければなと思います。で、これに必要なリンクに関しては概要欄とコメント欄に貼っておきますので、そちらからぜひ受け取りをしていただければなっていう感じですね。で、追加でもう一点ですね、過去にこちらの動画でご紹介をさせていただいたアンケートに回答された方に関しては、アンケートのお礼のアイテム配布も来ていまして、最近お送りしたアンケートにご参加いただきありがとうございますっていうメールが来ていると思います。で、ここに、プロモーションコード書いてありますので、これを入力していただくとペイントボール2つと回復薬5個ですねをもらうことができまして、まあ、こちらもウェブストアからプロモーションコードを入れればこんな感じでアイテムを受け取ることができますので、こちらも忘れずに受け取っていただければなと思います。ご視聴ありがとうございました。これからもモンハンナウの動画上げていきますので、よろしければチャンネル登録、高評価、コメントくださると嬉しいです。バイバイ。